横浜市の浜正彦です。この度西戸友好130周年を記念する年に西戸アンプティサッカーフェスティバルが開かれることを大変嬉しく思います。会場である和歌山串本町は日本とトルコをつなぎ両国の国際関係を築く上で重要な町です。その串本で日本とトルコの両国がアンプティサッカーを通じてさらに友好関係を築くことを心より願っています。そしてこの大会をきっかけにアンプティサッカーを愛する皆様がより良い環境が作られアンプティサッカーを知らない方もより知っていただけるような大会になることを期待しています。